行場でチェックインが終わったらお水を捨てて、再び手荷物検査が終わったら空のペットボトルを持ってきましょう。空のペットボトルを持ってきて、こういうドリンクのところで乗る直前のゲート23番とかの前のトイレとかでお水を汲んで飲みましょう。飛行機に乗ると脱水症とか怖いですから。